LR ハイファイステレオマジック、さて今週もやってまいりました LR ハイファイステレオマジック、 LR の黒沢健一です。黒沢秀樹です。吉田博晴です。峰川貴子です。というわけでですね、今週も始まりましたけど、寒いですね、いきなり、俺寒いの好きなんだけどさ。俺嫌い嫌い、今年いきなり寒くなっちゃってね、なんかコートが手放せなくなりましたけどね。皆さん風邪なんかひかないように、最近ね、パルコ劇場のライブが、もうそろそろ迫ってるんで、ね、10日後に、というわけで LR は12月20日から12月25日まで、東京渋谷のパルコ劇場でライブをやります。ない日もあるんだけど、ある日もあります。チケットだけどね。チケットね。23と25がもうないらしいんだけれども、他の日がまだ若干あるということなんで、たくさんじゃないですけど、たくさんです。若干なんだけども、来てください。来てください、クリスマスを LR とともに、もうね、結構初めてですからね、クリスマスライブやって過ごすとかね、いつもスタジオとかで、ね、ラジオとかね、いろいろ地味にこう4人だけで過ごしてたのが、今度はみんなと一緒にクリスマスができるみたいな感じで、なんか結構私たちも楽しみにしてますんでですね、ぜひとも12月の、ね、20日から25日は予定の何もない人はね、友達の家に寄るような気分で、なんか来てくれるとか、オーケン1みたいな、焼酎とか持ってこられちゃって困るけどさ、打たなくちゃあんないんで。というわけで、まあリハーサルも続いてますけれども、頑張りたいと思いますが、さてじゃあ今日の1曲目いってみたいと思います。これはですね、ジミヘンドリックスのトリビュートアルバムストーンフリーからお届けしたいと思います。スピンドクターズでスパニッシュキャッスルマジック、というわけでですね、スピンドクターズでスパニッシュキャッスルマジック、ジミヘンドリックスのトリビュートアルバムからお届けしましたけど、なんかいきなり冒頭から新しい音ですね。どうだよ、なんか前の番組に戻ってしまった。昨日買った、ああなるほどね。いやこれさ、クラプトンとかジフベックとかがさ、ジミヘンのモノマネをしてるっていう話。モノマネじゃなくてそのカバーだろ。そうそうそう、アマチュアじゃないんだから。ジミヘンのモノマネ、はい、次はジミヘンドリックさんのモノマネだよ。クラプトンがカカって出てきて、ジミヘンドリッカさんですみたいな。なんかこのスピンドクターズね、今トレンドのバンドですけどもね、さすがにこういう体力技をやらせると強いなみたいな。強いですね、かっこいいですね。このアルバム全部聞いてみたいと思いますね。家に帰ったら貸してください。かっこよかったですか？かっこよかったです、結構。ちなみにね、エリック・クラプトンのね、ジミ・ヘンドリックスが先に死んじゃった時に、60、70年ぐらいにね、その時に、ジミのように死にたい、そう、なんで先に行ってしまったんだ俺の親友がって言って泣いたって言ってですね、今クラプトン様とか言ったら OL、この渋さを知れみたいな感じで私は知りますけどもね、なんかそのクラプトンのね、ジミに対してのこう愛情が感じられるですね、なんかテイクになってるんじゃないかなと思いますけども。さてじゃあ2曲目、ちょっとこれはハロルド・メルヴィンですか、木下さん、これはですね、ハロルド・メルヴィン&ザ・ブルーノーツというグループなんですけれども、黒人が5人か6人、5人だっけ、の組のグループでですね、このバンド、とこのグループ、代表曲としてはですね、この人たちのオリジナルというよりは、シンプリレッドが歌った If You Don't Know Me By Now、よく昔ベストヒット USA という番組がテレビでありまして、それの CM の間にブリジストの CM が流れて、これは知らない人多いかもしれない、そこに流れてた曲なんだけど、確かかかってたらそういえば知ってるかもしれない、それがですね、この人たちはオリジナルで持ってたりなんかしてですね、非常にいわゆる黒人 の、フィラデルフィアソウル系っていうんですか、の曲とかなんかがですね、非常にフューチャーされて、すごいいいバンドなんです、バンドいいグループ、コーラスグループなんですね。まあそうだね、なんですけれども、で今日かけるのはですね、これはちょっとアップテンポの曲で、ちょっとそのブリヂストンの CM ってもう今やってねえけどさ何年前の話してんだよ俺は。まあいいや、というわけでとりあえず曲の方を聴いてもらいたいと思います。ハロルド・メルヴィン&ザ・ブルーノーツで Don't Leave Me This Way。 ハロルド・メルヴィン&ザ・ブルーノーツで Don't Leave Me This Way を聴いてもらいました。なるほどね、こういうリズムが後々にね、ディスコモノと言われるように変化していくわけですね。行ったんでしょうね、きっとね。サンタエスメラルダさんとかですね、アリババとかなんかね、はい、なんだかよくわかんないんですけど、ね、まあというわけでですね、今週もたくさんおはがきいただいたんです、ね、おはがき読んでみたいと思いますけども、じゃあなんかおはがきある人挙手。じゃあ聞いちゃう。まずはですね、桐生市、玉井光子さんからいただきました。LR の皆さんこんばんは。大雑誌の質問で、女の子への口説き文句というのがありました、その答えに秀樹さんは、もし
君の愛がお金で買えるならローン組んでもいいとありました。影響されやすい私はキャーキャー言いながらえらく気に入ってしまいました。しかし友達 M ちゃんは顔を斜め45度に傾け、ぼそっとローンという言葉が貧乏くさいと言っていた、うん、そんな秀樹さんは貧乏くさくなんてないですよね、なんか言ってやってくださいだって。なるほど、あのねなんか今の間はあのね、いや俺さちょっとさ、うん、あのその雑誌をさ後で事務所で見てからさ、うん、あの考えたんだよ、うん、あしまったなしまったこと言っちゃったなと思ってさ、うん、実は俺さもうローン組めねえんだよちょっと今いやちょっとねあのね女の子以外にお金を使いすぎてしまいましてです、うんうん、あのちょっとねあのいろんなものを買い込んでしまいました。何買ってるんですか、ね、楽器です。え本当？本当ですよ。木下さんとは違いますから。誰言ってんだよ。銀ちゃんわけのわかんないカードいっぱい持ってますからね。そうですよね。ここだけのお店で有効みたいな。なんだろうなみたいな。なんだろうなみたいな。誤解されるじゃないか。そんなこと言うと。別にほらあのだって金ちゃんだって楽器とかほらレコードとかねいろんなとこにお金使ってますから、ね。ほらなんないよ全然もうそんなこと言って後に言われたって。だ誤解はされないよ。うん、別に。うん、いやこの人真面目ですから基本的に。あ、そうだな。だから基本的に、うん、あのこのハガキにまあ戻そうキイちゃんな。俺の話なんかいい。そうなの。秀樹の話今、うん。まあだから愛がお金で買えるならってこうない話を前提としてさ、やっぱ俺のスピリットとしてこうキャントバイミーラブだから。なるほど。うん。お前それルー大島じゃねえんだから。俺のスピリットとしてはキャントバイミーラブだから。オーケーみんなカモンみたいな。カモンフィールドノイズってわけだから。うん、まあそういうことだね。なるほど、うん、いやもう一枚いってみましょうか。はい、はい、じゃあこれ私が紹介します。なんか俺演入師匠みたいなんでしたね。はい、じゃあ音何枚取れみたいな。はい、うん、これはですね福岡市の岩永麻子さんからいただきました。はい、はい、ありがとうございます、うん、ランの皆さんこんにちは。こんにちは。女の子にとって髪を切るというのはとても重大であると多くの人は思っているかもしれません。ほう、うん、私の友達は高校の頃髪を切ってみんなに何て言われるかなとドキドキワクワクして翌朝学校へ行くと全部の人にムッシュかまやつに似てると言われてました。そうか。その話を聞いてかわいそうと思いつつ笑いをこらえることができずうん、てんてんてんということですが、ね、そうか、これかわいそうだな。かわいそうだな、うん、でもおかしいなやっぱり。でもおかしいな。でも何て言われるかしらってね期待してあの似合うとかさかわいいとかならまだいい、うん、失恋したのとかなんかやっぱ言われたいもんなんですかね。髪を切った次の日かなんかはね。どうなんでしょう峰川さん。失恋したのっては言われたくは、ね、なんかどうでもいいですけど峰川さんロサンゼルス行く前に髪の毛切った途端木下に会った途端にてめえ外国行ってモテようと思ってんだっていきなり突っ込まれてましたけど。もうすごい前日に切りましたからね峰川さん。いいじゃない、ちょっとね可愛くしていこうと思っただけだ。、はい、じゃあですね次ちょっと曲行ってみたいと思います。エルトン・ジョンでブルースお好き。はい、エルトン・ジョンでブルースお好きを聴いていただきますけどもね、これはもうめちゃくちゃ僕の好きなアルバム、エルトン・ジョンの2040っていう1983年に出たアルバムなんですけども、これはあの昔のね作詞を70年代栄光のエルトン・ジョンの時代にですね作詞をしてたバーニー・トーピンという人と、一緒に共同制作してるアルバムなんですけど、もうこれはですねクリスマスシーズンにぴったりなアルバムで、あの私はこれは強くおすすめしたい。最近 CD になったんです、ぜひとも皆さん聴いてください。というわけでエルトン・ジョンでブルースお好きでした。LR ハイファイステレオマジック、この番組では皆さんからのお便りリクエストを募集しています。宛先は郵便番号 220-81 横浜ランドマークタワー浜ラジ LR ハイファイステレオマジックの係までお待ちしています。 LR ハイファイステレオマジック。はい、というわけで木下博晴のユーロビート地獄、はい、久々のご無沙汰ではございますけど。やってまいりましたね、はい、ちょっとですね質問のハガキが来てるんで読みたいと思います、はい、昭島市のペンネームモグレロラヘルメッタ。誰なんだよ。はじめまして LR の皆さん、はい、いきなりですが木下先生、この間復活したユーロビート地獄でかかっていたポニャララさんのストロングマンとかいう曲、うん、あれは誰が歌ってて何というアルバムに入ってるんでしょうか、うん、すごく気に入ってしまったのでもしよかったら教えてください、お願いします、ということなんですけど、うん、これはですね、リック・アストレイ、リック・アストレイさんという人が歌っているですねストロングマンという曲なんですけれども、このリック・アストレイさんのですねデビュー版
1枚目のアルバムに入ってますけれども、うん、残念ながらこれシングルスカットとかされてる曲じゃないんで、うん、アルバムにしか入ってません。なるほどね、うん、ユーロビートマニアじゃないとなかなか知らない。なかなか知らない。アルバムを当時買わないとわからない。あのただのユーロビートマニアじゃ知らない。ただのじゃないと。アップテンポじゃないから。あ、なるほどね。そう、なるほど。家に帰ってちゃんと聞いてないと。そう、踊ってるだけじゃわからないぞと。わからない。なるほどね。さすがに時代の業を感じますね。そこら辺から、はい、深いです。そこら辺が私は気合を入れて聞いてました。なるほど、はい、ということで今日持ってきてくれたの。今日持ってきたのはですね、うん、まあこれまたストックエトキンウォーターマン関係なんですけど、出ました。峰川さんの友達がいまだに今日もロンドンで恋を飼ってるんでしょうかね。はい、あのストックエイトキンウォーターマンの家、ウォーターマンの弟子、うん、というまたこのストックエイトキンウォーターマンがですね、大体この人っていうのは、うん、自分であのミュージシャンを発掘してきて、うん、プロデュースをするという形を取ったんですが、うん、今日かけるのはですねちょっと珍しく発注された仕事。ほう、はい、営業ってやつ。営業です。別に別名やっつけとも言われてますよ。なるほどね、はい、それもいいんだ結構、はい、これは。というわけで今日紹介するのはごちそうサマンサボックス。サマンサボックス出ましたね。はい、金手ですねこれはね、はいはい、というわけでサマンサボックスのこのストックエトキンウォーターマンさんプロデュースの曲を聴いてもらいましょう。サマンサボックスでストップミーナー。はい、というわけでストップミーナーを聴いてもらってますけど、これはまあ知ってる人かなり多いんじゃないかなっていう気もするんですけれど、うん、実はこれはストックエトキンウォーターマンがプロデュースをしていたということなんですけどね、うん、はいはい、ジャケットがですね、うん、サマンサボックスの着ているジージャンがストーンウォッシュっていうのが、はい、僕は非常に印象ですけど、はい、印象的ですけどね、はいはい、というわけで以上木下ひろあるのヒコホップ地獄はジャテネンで今ユーロビート地獄でした。というわけでリクエストコーナーというかですね、皆さんから寄せられたリクエストをですね、いろいろあるんですけどもですね、1曲目にかけたいと思いますのは、これはですね東京都練馬区のラジオネームナポレオンちゃんからですけどもね、この子はなんと14歳なんだけど、うん、ナポレオンちゃん、ナポレオンちゃ ちゃん、うん、そう、これねリクエストもすごいんだ。リクエストなんですがトミークイックリーのティップオブマイタングをリクエストしました。これはあの1963年にジョン・レノンとポール・マッカートニーが他人に書いてですね、うん、全然売れなかったっていう幻の曲で、よくこんなの知ってんな。よく知ってんな。ティップオブマイタングなんですが、あとゾンビーズでもいいです。ゾンビの曲だと I'll Call You Mine とかインディケーションがいいです。私は小学校の時ゾンビーズが好きになってビートルズを知ったんです。でも友達にゾンビーズを勧めると気持ち悪いとかダセーとか言われて曲を聴いてくれないんです。これは俺思うんだけど、うん、メンバーの写真を見せてるだろう。あれはよくね、ゾンビーズメガネかけててね、なんか優等生のなんかほらあの怖い感じのね、優等生の人の集まりみたいな感じの、ね、名前がそれでゾンビーズっていう名前がさ、そうね、うん、だけどねすごくいいんです。あのでもね14歳って僕もちょうどこの頃に確かゾンビーズのベスト版を買ってですね、ほとんど同じあの無地ななんでね、あの君の気持ちはよくわかるんで。でもね、この間のね前にポールのコンサートの後ろにいた女の子みたいだね。なんかすごい。なるほどね。ああそうね、12歳ぐらいでね、ポール・マッカートニーの曲全部知ってたり歌ってたりした人いましたけどもね、じゃあですね、このラジオで、うん、じゃあこのゾンビーズ好きをちょっとね、もうなんかラジオ聴いてる人にゾンビーズはいいぞということで気持ちを伝えようと思って、はい、これは僕の好きな曲をちょっとかけたいと思いますが、じゃあナポレオンさんのリクエストでゾンビーズで Whenever You Are Ready、 練馬区のナポレオンちゃんからのリクエストですね。 Whenever You Are Ready ゾンビーズを聴いていただきましたけど、いいでしょ、うんうん、これなんかこのキーボードがですね、なんか私たちの LR のね、あの遠山豊さん、はい、あのキーボードで参加してくれる、うん、あの遠山さんじゃないとこれ、ね、弾けないんじゃないかと私は今聞きながら思いましたけどね、というわけでまた他にリクエストも、たくさん来てるんですけどね、これはなんか LR のこのハイファイステレオマジックらしいという、うん、スクイーズのリクエストがなんか多くて、うん、いろいろね、やっぱ結構ありましたね、うん、来日しますからね、スクイーズ来るらしいですね、うん、なんかあのちなみにドラムがあのエルビス・コステロアンドアトラクションズのピートトーマス、うん、ピートトーマスが来るらしいんですけど、うん、なんか、うん、でね、あのポールキャラック、あの、うん、スクイーズの一番最初のオリジナルメンバーの、ね、うん、元エースっていうグループにいたですね、ポールキャラックも復帰してですね、オリジナルスクイーズで来るっていうことなんでね、うん、あのね、これはハガキが来てるんですけども、ね、これは三重県のペンネームバンバヒロフミになった。あとはですね、あのピアノ星人さんからとかですね。なんか客は本当に来るんだろうかって書いてあるけど、来るよ、うん、スクイーズは結構ファンが多いんでね、そうそう、ね、なんか LR おすすめの曲を聴いてくださいっていう、あのかけてくださいっていうんですね、うん、スクイーズ6枚目のアルバムからこの曲を聴いてください。スクイーズでサティスファイド。たくさんの方からリクエストいただきました来日寸前のスクイーズということですけどもね、ぜひともですね、これはあのね
みんなライブ行った方がいいと思いますよ。これはすごくいいライブだと思いますんで、うん、私たちも行けたら行こうと思います。その前に自分たちのライブがあるんでね、はい、また12月20日から25日まで東京渋谷のパルコ劇場、うん、また言っちゃった俺は。言っちゃった。なんか知らないけど若干チケットが余ってるそうな噂が。そうなんだ。本当、うん、そうスクイーズもいいけど、スーパーホーキじゃないんだよ。そうそう、スクイーズもいいけど LR もよろしく。というわけでですね、次おはがき行ってみたいと思いますけど、じゃあですね、スーピックスローリーなももちゃん、はい、なんかもう本当に俺焦点狙いになってきちゃいましたね。はい、イロアールハイファイスティルマジックトワライト、トワイライトハマラジの係、うん、ラジオネーム、川崎市の先天性間抜けなアメリカンチェリーさんより、はい、イロアールの皆さんこんにちは。こんにちは。チョコラ、今日は皆さんに相談がある。聞いてやってください。はい、最近学校で放課後お菓子を食べつつのんびりくつろぐスペースをゲットするために同好会を結成しようという陰謀が僕の周りを渦巻いているのですが、もともと動機が不純なのでこれをやりたいというものがあるわけがなく試行錯誤しています。例えばオールディーズ同好会、うん、親の方が積極的に活動に参加しそうなのでボツ、うん、フランスシネマ同好会、頭がとろけそうなのでボツ、煮物同好会、男子校でお料理クラブは反則なのでボツ、うん、江戸文化研究会、チャキチャキの江戸っ子、社会科の愛先生が絶対シャシャリ出るのでボツ、うん、とこんな感じです、うん、何かお手軽サボれる楽しいなの同好会三大原則をクリアできる案はないでしょうか。なるほど、なるほど。そういうことであれば、うん、木下先生どうでしょう。同好会とか言えばね。ちなみにですね、うちの高校はだいたいそういうサボる、まあね、サボるっていうあれなんですけど、一応名目はね、うん、山岳部、うん、あ、それはね、うん、あったよね、山岳部な、うんうん、なんせ山がなきゃ分にならないんだよ。山がなくても山岳部。なるほどね。漫画読んでてもいいみたいな。そうそうそう、うん、先輩キャスターくれみたいな。漫画いっぱいあった。なるほどね。あの桃のところに探検部っていうのがあった。なんなんだよそれ。どこでもいいじゃねえかだってさ。いや別に、うん、なんか学校の庭に小屋が建っていて、そこに探検部って書いてあって、みんなでそこで溜まっているというだけだったんですけど。あ、なるほどね、うん、よくだから学園祭とかになると、うん、カレーを、名物のカレーを作る、何が入っているかわからないけれど美味しいというカレーを作るのに活躍をするというだけ、うんうん、の学校のカレー部じゃねえんだよ。カレー部じゃねえかさ。それただ単にカレー部。でもさ、あのね、俺思ったんだけどさ、このね、あの何、煮物同好会、これとかさ、うん、要するに腹減ってしょ、授業中でも腹減ってしょうがないくて、先生の目を盗んでどうしても飯食いたい人とかさ、よく理科室でさ、なんかあの変なフラスコの中にわけのわかんないもんって火燃やしてさ、鍋で何ステーキ焼いてるやつとかいなかった。高校だもん。いたんだよ、うちの学校。なんかステーキくせえなと思ったらさ、昼飯いるんだよ、焼きたてがうまいとか言ってるやつが。いねえよ。いたんだよ、まあ、メイドインケンイチです。ほんとこれなんかほんとだから、なんつうの、一応さ、マニアックに「いや先生」とかって2時間目に煮物の状態を見ないと、ほんとにあのインド直伝のカレーができないんですとかなんか言ってさ、うん、真剣な眼差しにしてさ、その行くわけよ。で、マナブをかき混ぜるふりしてこう、うん、食っちゃうとかね、うん、なんかそういうね、ステーキクラブね、ステーキクラブね、まあそういうのもありますけどもね。というわけでですね、また次リクエストいきたいと思いますが、このリクエストはですね、茨城県の、これはペンネームがないですね、ペンネームない、岩渕智美さんからですからね、はい、ケンイチ君、秀樹君、キイちゃん、高子ちゃん、教えてください。 LR の皆さんこんばんは。私はこの曲がわからないんですが教えてくださいというわけでね、うん、歌詞はロンリー、アイ・ミスター・ロンリー、アイ・ハブ・ノーボーでカッコ・クエスチョンで始まった男の人が歌ってるスローバラードです。お母さんが昔聴いていたというのですが、細かいことは全く覚えていないのです。あ、ちなみに曲の漢字はターン、ターン、タタタタン、ターン、ターンですと書いてあります。うん、これはですね、多分これはボビー・ビントンという人のミスター・ロンリーという曲だと思うんですね、うん、ラジオの前で正座して待ってますということなのでですね、教えてあげましょう。ではね、リクエスト、岩渕智美さんからのリクエストでボビー・ビントン、ミスター・ロンリー。茨城県の岩渕智美さんからのリクエストでボビー・ビントン、ミスター・ロンリーを聴いていただきました。 LR ハイファイステレオマジック、この番組では皆さんからのお便りリクエストを募集しています。宛先は郵便番号 220-81 横浜ランドマークタワー浜ラジ LR ハイファイステレオマジックの係までお待ちしています。峰川貴子の
小鳥のお部屋。はい、こんばんは。小鳥のお部屋の時間がやってまいりました。今週はちょっと遅い小鳥のお部屋ですけれど、そうやってなんでみんなでジョンジョコジョンジョコってギターの真似をしてなんか嫌ですね、私一人で喋るのは。はい、今日も頑張って行ってみましょうか。はい、頑張って行ってみましょう、はい、今日はね、ちょっと、おはがきが来ていますので、はい、そう、たまたまなんですけど、ちょっと今日書ける曲になんかつながったので、読んでみたいと思います。茨城県のリンボーラフ&ラフさんからいただいたんですけど、一人で LR の恋のタンブリング団に400票以上の票を入れたやつ。そうでしたね。伝説の男ですね、はい、有名ですね、ミネカーさん、そして他の LR の皆さん、こんばんは。こんばんは。さて、この小鳥のお部屋のコーナーは海外の小鳥ちゃんが基本的に紹介されているようですが、ぜひここで一つ紹介してほしいのが日本の小鳥ちゃんがいます。あ、紹介してほしい日本の小鳥ちゃんがいます。それは絶滅寸前の何々鳥ですとか、ね、いい落としがあるんじゃねえかな。違う、違うか。ちょっとね、そういきたいところですが、まあ、ちょっと一つここは真面目に、これは峰川さんもよくご存知のマンナちゃんです。なんか僕とマンナちゃんとの出会いは LR に出会う3ヶ月前で、なんか聞いてて心が洗われるような音に惹かれたんです、まあその後 LR に出会いカルチャーショックを受け現在の僕があるわけなんですが、なんかその頃ある雑誌で私とマンナのもとこちゃんがなんか知り合いで、なんか実はなんかやってたっていう、10代の頃から酒やタバコ違ういけないことたくさん、そうそう、仲良しだった。なんか2人でグループを組んでたこともあった、アマチュアの頃、遊びでね、半分やってたことがあって、なんかカモミヤさんの家に行って曲を作っていたりしたということを知り、偶然では片付けられない何かを感じたんです、ということで、そうなんですよ、で本当にそのマンナというバンドのね、今はちょっと現在活動停止中ということで、なんですけど、そのカモミヤさんのお家っていうところでね、なんか3人でよく曲っていうか作ってやってたんですけど、私も手伝って、でまあ私が抜けて2人になってデビューしたんですけどね、その時によくね、ミネガはLRに取られて、私家出しちゃったんでこっちに来ちゃって、そうそう、その時よく、まあカモミヤさんという方もよくなんかいろんなレコードを持ってらっしゃる方で、私は楽しかったんですが、そこにね、なんか一回ね、スプリングってアメリカンスプリング、今日かけるんですけど、そのね、なんかレコードの中の Now That Everything Begins Set っていう曲を歌えって二人で言われて、元子ちゃんと二人でああとか言いながら無理やり歌わされたことがあって、そんなね、まあ誰も知らないような歌歌ったってとかって言ってて、結局それは何もしなかったんですけど、うわ、知ってるよ、そうだった全然そんなのダメだよでもそのスプリングっていうのはね、あのブライアン・ウィルソンのプロデュース、奥さんがいるグループで、結構アルバム好きな、私も大好きな一枚なんですけど、すごくね、ブライアン・ウィルソンっぽいところがところどころに散りばめられてていいです。で今日はスプリングの It's Like Heaven という、ちょっとね、結構いい感じのオルガンの変な音が入ってるんで聞いてみてください。スプリングで It's Like Heaven。 はい、今日の小鳥のお部屋はスプリングの It's Like Heaven でした。Hi-Fi ステレオマジック。というわけでですね、ニューアルバムの発売も間近になってる LR ですけども、まああのね、先週先々週ずっとその前の週からですね、かけている君とナスと僕のブルージーンが大変好評でですね、こんなにリクエストが来てます。これはですね、東京都のですね、ローストオクトパスさん、そして、千葉市の牛さん、ペンネームもうペンネーム君と白身さん、そして、シーモンキーさん、その他たくさんの方からですね、フルバージョンでちゃんとかけろというですね、そうお叱りがたくさんあるんでですね、今日はフルバージョンでかけたいと思います。 LR で君とナスと僕のブルージーン。はい、 LR で君とナスと僕のブルージーンを聞いていただきました。LR ハイファイステレオマジック。
あのどうでもいいですけど、さっきあの君とナスと僕のブルージンをかけてたら、峰川さん思いっきりヘッドオンしてですね、ライブが近いもんでね、あのコーラスの練習をしてたんですが、ヘッドオンしてるから自分の声の大きさが分かんないでしょ。すごい声がでかかったんで、あのブルージンはぁ真剣にコーラスの練習をしてたぞ今。すごい笑うからびっくりしちゃったよ。ヘッドホンをしてるとですね、なかなかあれですけどね、ウォークマンで歌っちゃう人状態ですかね、歌っちゃう人状態ですけどもね。というわけでですね、なんと来週は、はい、ついに12月20日発売のあの名盤スタンドオブリッジスのですね特集をいたしますので、ニューアルバム特集、はい、ニューアルバム特集なんでですね、はい、あのぜひともですね、あの早めに聞きたい方、うん、買ってみようかななんて思ってる方はですね、ちょっとあのこれを聞いてからでも遅くないんで、うん、で早すぎるかまだなんだかよくわかんないけど発売前にですねちょっとね聞いてもらおうかなと思ってですね、来週は特集しますので、はい、ぜひとも楽しみにしてください。やったね、うん、あとはほら12月20日のからはい12月20日から12月25日まで、はい、LR は、東京渋谷のパルコ劇場でライブをやるんですけれども、はい、あの全国各地の皆さん全然来てもらって構いません。全然構わない、はい、もうね電車賃かけてもらっても全然俺たち嬉しいし、はい、外国の方でも結構ですから外国の方もどうぞどうぞはい、というわけでですね、あのちなみにね、あのライブでもね、あのねニューアルバムとかの曲結構やりますんでね、はい、さっきもやっぱり峰川さんライブのことが気になってですね、やっぱりついあの練習してしまったという、なんか結構そういういじらしい練習心が絶対次はあのねかなりいいライブになると思いますので、ですね、はい、人も来てください。というわけでですね、今日のお相手は LR の黒沢健一と黒沢秀樹、木下弘晴、峰川貴子でお送りしました。それでは皆さんまた来週バイバイ。